神崎めいりです。本日からレッスン力相談室というコーナーの方を設けることにしました。視聴者様、読者様からのご相談に神崎めいりが誠心誠意心を込めてお答えさせていただこうと思います。ちょっぴり辛口になるかもしれませんが、何卒ご了承くださいませ。で、第1回目の相談は元彼からの LINE についてです。ご相談者様からこんな内容の相談が届いています。まず最初に読まさせていただきます。27歳です。先日彼に振られたばかりですが、1ヶ月も経たないうちに LINE がありました。 LINE が来るまでにインスタグラムのストーリーを彼が頻繁に見に来ていて、 DM も来ていましたが無視していました。 LINE の内容は、ねえりこちゃん、エッチさせてでした。もちろん無視したのですが、ねえねえ、あの店覚えてる？どこにあったっけ？など何日も連投。ついに、プレゼントあげるからエッチさせてと来て、それも無視していたのですが、無理かどうかだけ教えてとのことだったので、無理とだけ返信。その後、じゃあご飯行こうときましたが無視しています。彼とは付き合うまで友達だったし、少し悲しくてまだブロックなどはできていません。彼と付き合うのは正直無理だと思います。最初は復縁も考えていました。メリさんだったらどうしますか？奥津様でしょうか？とのことです。奥津様ですね。とんでもない奥津様元彼からの LINE です。びっくりしました。皆さんもう考えてみてください。1ヶ月前に元彼に振られて、こっちは昇進で、ストーリーの足跡バンバンつけて、なんやろこの人と思ってたら、エッチさせてですよ。どんだけ女性のことを舐めとんのってお話なんですよ、これ。もうびっくり。このね、私のちょっと妄想というか想像というか想定なんですけれども、おそらくこの元彼さん、1ヶ月前に別れを切り出してきた時に他に女の子口説いてたんじゃないかなっていう気がするんですよ。で、その女の子にはっきり言って相手にされなくって、新しくエッチできる女の子を確保する当てが外れたんだと思うんです。それで、俺振られちゃったってね、相談者さんのストーリーをこうチェックしてるわけですよ。男できた鍵はないし、俺が復縁、復縁めんどくさいしな、エッチさせてって言ったら抱かせてくれんじゃねっていう感じで連絡してきたに違いない。そういう風に私は思うんです。で、エッチしようって言っても記録スルーされるし、だったらちょっと変えてみよう、あの店どこだっけとか連絡しても記録スルーされるし、プレゼントあげるからエッチさせてってビンタですよ。わかりますか？あのね、元彼女ですよ、元彼女、物をあげるからエッチさせてくれって、もうビンタ級のお話です、これ。暴力いけません、皆さん。で、ここまで来てもうね、ブロックしかないでしょって私思うんですよ。こんだけこの男性ね、はっきり言ってスーパー奥津様ですよ。女性のことをバカにしてる、ね、こんな仕打ちをされた時に自分だったらって想像してほしいんですけれども、27歳の相談者様が一体どれぐらいこの奥津様とお付き合いしてたかわからない。でも半年にせよ、3ヶ月にせよ、1年にせよ、この付き合ってた期間全部がバカにされたような気持ちになりませんか？初めてデートした思い出、初めてキスしたあの日、初めてエッチしたあのドキドキね、全部嘘かい、体目的だったん最初から、こういう気持ちにね
男性の皆さん、視聴者様もいるかもしれない。こんなね、全部嘘だったのっていう気持ちにさせるような連絡しちゃダメ。もうこの元彼さんね、そもそもスマートさゼロですよ。もうちょっと下心があるにしても、元彼女にスマートな連絡できないもんですかね。でね、最終的にはご飯食べようって連絡してきてるわけじゃないんですか。ね、ご飯食べるお金も惜しいからいきなりエッチしようって送ってきてる。そうじゃない。もうせめて食事しようっていう連絡だったら、相談者様も復縁考えてたぐらいですから会いに行ったかもしれませんよ、もしかしたら。それがエッチしようなんて連絡で、どこの世界中のどの女性がのこのこ出かけていくんですかっていうお話なんですよ。メリさん、私行っちゃいそう。元彼と復縁したいし、体目的でもいいから会いたいですなんていうね、視聴者様がいたらダメです。絶対に会いに行っちゃダメです。女性としてのプライドを大事にしてください。で、この相談者様ははっきりと無理って言っていて、もう既読するっていうか、もう仕方をしてるじゃないですか。これが正解なんですよ。これでいいんです。私たち女性は体目的の男性が近づいてきた時に、その人のことをちょっといいと思っていてもノーって言えるぐらいのプライド持ってないと、とんでもないトラブルに巻き込まれてしまうんですよね。で、この元彼さんなんですけれども、おそらくいろんな女性にこういうことするタイプです、ね、なのでブロック、逆にこういう男性は全然ブロックしちゃっていいんですよ。なぜかっていうと、一人の女性に深く執着するタイプじゃないんですね。なのでブロックして逆上してわざわざ会いに来るとか、何か事件性があることに巻き込まれるっていうタイプではないので、全然遠慮なくもうブロック削除しちゃって OK です。で、このブロックっていうのもね、こう執着心が非常に強そうな男性にはしない方がいいっていう風に言われてるんですよ。なぜかっていうと、こう連絡が一切取れなくなると会いに来ちゃったりとか、そういう行動に移してしまうっていうパターンもあるそうなので、チャラ男はブロックしていいです。チャラ男さんはチャラチャラ系おくず様でも、モラハラ系、粘着系、怖い系おくず様はちょっと様子見をしてみてください。この方はもう相談者様ブロック全然 OK です。おくず様ですかっていうと、おくず様ですかっていう質問ですけれども、おくず様じゃなかったら何様やねんってお話なので、全然もう未練なんて吹っ切っちゃって次のいい男性のところに進んでいってほしいと思います。元彼から下心満載の連絡が来たらブロック。皆さん、このメス力頭に入れといて、ぜひ活用してください。この動画気に入っていただけましたら、グッドボタンとチャンネル登録の方もお待ちしています。ご相談については下の概要欄に URL の方貼っておくので、そちらからどうぞよろしくお願いします。辛口の方だけ飛び込んできてください。ありがとうございました。